ここだ。メグミンが毎日爆裂魔法を打ち込んでた廃場。よし、やってみよう。先行よ、我が手のひらに宿れ。増天を断ち、星々を散らし、聖石を引き裂く我が約束の一撃。一日にただ一度許されしき極光。今ここに解き放つエクスプロージョン。会心の出来です。今日の分終わり。